もうあなたはクビよ。そんな、まだこの会社に入って日も浅いのに。もう我慢できないの。僕は一生懸命働いてます。私は待てないの。あんまりだ。しばらくして、女社長が満足そうに別室から出てきた。やっぱり、男は若くてイケメンがいいわね。なんか、友達が。殺人鬼から逃げた時間に応じて、金がもらえるゲームって知ってる？とか言ってきたから。はぁ？そんなのあるわけねえだろ。って返したんだ。そしたら。それが、そうでもないんだよ。実際参加したし。参加した、と言われて気になってしまい。結果どうだったんだよ。と聞いたら、ん？三人だけど。そう聞いて俺は、汗が止まらなくなった。いかがでしたでしょうか？意味がわかると怖い話。もしよく意味がわからなかった方は、もう一度最初から聞き直してみてくださいね。それではまた、新たな意味がわかると怖い話が生まれるその日まで。さようなら。